はい、どうも、うなぎです。本日はですね、フェスの情報について、新しく追加された情報を、まあ、公式、スプラトゥーン公式 Twitter、いや、もうスプラトゥーン公式 X って言った方がいいかな。Twitter の名前が X に変わったんですけど、まあ、そこから持ってきまして、リーダーにふさわしいのは誰かという、新しいフェスやるみたいなので、皆さん、すぐフェスがやってきました。9月のね、9日の土曜日から9月の11日、月曜日までのね、24時間、いや、48時間か、やるということで、またフェス来るって、なんか最近フェス多いんですけど、その、1週間、なんていうの ?1 周年?1 周年経つみたいでさ、9月、あれいつだっけ ?9月の11だっけ ?1 周年って。なんか1周年フェスということでね、3陣営に分かれて戦うみたいです。ちなみに、秋のその、新しいアップデも来るんですけど、それとは別のね、フェスとなってます。はい。まあ、どのチームに入るかまた悩むとこなんだけど、みんなどうしますか？好きなキャラクターに入れるんじゃないでしょうか。まあ、誰が人気なのかってのはこれでわかるし、万太郎、最初俺ずっと万太郎入れてたんだけど、なんか勝てなくて、ね、まあ、万太郎のことは A さんって言ってるんですけど、A さんじゃなければ、ワンチャン勝てると。ということで、風花に入れたら結構勝つんよ。風花の陣営少し多いと思うんですよね。この間も風花に入れて勝ったし、まあ、得票率、風花ちゃんすごい多いので。なんでだろうね。顔かな？ビジュアルかな？ビジュアル多分みんな決めてんだろうけど。みんなコメントでどの子好きか書いてください。どのチームに入れるか。もう決まった人はね、入れてみてください。俺はまだ決まらないし、うん。どのチームもね、魅力あるでしょ。ね、応援したいので。ただリーダーにふさわしいのは誰かってことだから。曲書いてんの誰だ、これ。この中で。風花と、うつほと、万太郎って誰が曲を書いてんの？そういう設定があればやっぱリーダーって曲書く人なんじゃないかなとは思うけどね。結構真面目に考えてる。いやでも楽しみですね、フェス。一周年フェスなので結構みんなガチガチでやると思うんですけど、僕もガチガチでやりたいな。結構ね、本気でね、縄張りバトル楽しいと思ってて、最近そのスプラ甲子園もあるし、縄張りのモチベーションというのも俺あるし、みんなも多分俺があるってことあると思うんですよ。まあ、できればスプラ甲子園とやらもね、出たかったんですけど。まあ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 。そんな感じで。ちなみにこれさっき撮った、俺の縄張りのラクトなんですけど、最近ちょっとラクト使うの好きで、こう敵陣地入ってね、戦えるので、これ結構強いです。これ意外と敵陣地入って塗ると勝てるので。はい、ということでそんな感じで、フェスのチームみんな決まったら教えてください。俺も、楽しみにしているので、またフェス頑張りましょう。まあそんな感じだな。楽しもうね、フェス。見てくれてありがとう。